お初です。赤や明石や明石の実況パート51ですね。やっていきたいと思います。前回はあれですね、4人でね、あのひなちゃん、東吾くん、秋吉、ゆえくんの4人でね、スーパー行って買い物して、で帰ってきたら佐賀野さんが家にいて、で飯食うとこだったんですね。でなんで悪敷がいるんだっけかはちょっと覚えてないですけど、やっていきたいと思います。いますね、悪敷くん。いられたっぽい。ああ、なるほど。このお二人ですか。はい、一応上がりっと。今日も掃除のしがいがあるね、かげっちゃん。バカ言え。レイの真の偽物は見つかってねえんだ。見つかってますけどね、ゆえくんは。見つけてますけどねか。今は掃除なんて二の次だろ。しょうがないじゃない。しんちゃんの偽物は見つからないけど、悪事がいっぱい見つかるんだから。ほんとみんな食べすぎよ。品がないわけだ。もし真の偽物が見つからなくて影が解放されたら、それもできなくなるだろうけどな。影が解放されるってのはね。そうね。なんかこう掃除してばっかだと、それもいいかもねって思っちゃうけど。しんちゃんには悪いけどね。おぉ？バカ言え、俺はずっとそう思ってたぜ。え、そうなの？シンは甘すぎるんだよ。悪事件が増えてるのも全部あいつのせいだ。ああ、なるほどね。誰にでも優しいんだろうね。いや、そうはっきり言われちゃうと、俺っちちょっと困っちゃう。帰ってきたら一回殴ろうと思ってた。けどあいつ帰ってこねえだろ。殴ろうて。しかも体盗まれやがって。ああ、盗まれたんだ。そうね。捕まえないと殴れないね。影はどうでもいいっていうか、掃除が減るなら歓迎する。けどどっちにしろ、偽物野郎は捕まえる。なかなか見つからないね。しんちゃんの体なんだから見つけやすいかと思ったのに。気配をつかみにくいんだよね。何かで守られてるみたいな感じ。ああ、でも気配とか察知できるんだね。この二人は。とにかく行くぞ。無駄話してる暇はねえんだよ。ああ、今日も徹夜はやだな。なんだ？あ！お久しぶりですね。またやられちゃったね。かわいそう、かわいそう。ねえ、そう思うでしょ？はい、来ました、お嬢。絶対出ると思ったわ、お嬢。そうね。それに何か嫌な話をしていたわ。このルートじゃ全然絡まなかったけど、ここでまさかね。私、今のこの街がとっても好きなのに。好きなんだ。神様盗まれたって言ってた。影が解放されたら困るわ。どうしたらいいのかしら。シン様どこ行っちゃったんだろう。まあそうだね、この人たち、悪敷さんたちもちゃんと様付けで呼ぶぐらいやっぱ尊敬はしてるんだろうね、きっと。うふふ。どうしたの。お腹が空いてきたの。私食べたい。そうだね、じゃあ行こっか。どこに。この間の園長先生はとても美味しかったけれど、今日は何でもいいわ。君久しぶりに、君久しぶりにちゃんと食事してたもんね。久しぶり兄ちゃんって読むんかと思ったわ。何言ってんかと思ったわ、この人は。ええ、だからいつもより強くなったのよ。そっか、じゃあ大丈夫だね。今日は何でもいいわ。でも、どうしたの？私本当は三つ星が食べてみたいの。おお、東郷くんですね。いつも来るもんね、幼稚園。私たちみたいなものがとても食べられるものじゃないと思っていたけど、やっぱり我慢できないの。己の欲望には忠実ですね。きっともう少し強くなればあいつにも勝てるわ。このあいつってひなちゃんかな、やっぱり。だから食事をしましょう。そうだね、やっつけられるといいね。ひなちゃんか、東郷くんも持ってるの。まあ、ゆえくんとかかな。うふふ。いいな。食べたいものあって。あ、ないんだ。俺、何食べたいかな。ねえ。俺、シン様がいいな。もうね。でっかくいきますね。まあ、男ならでっかくいきますよね、そりゃ。お、秋吉ですね。結局、ここ数日何も進んでいない。展開は割と進んでる気がするけど。そうだね。あ、カレー美味しいね。俺初めて食べたけど。あ、初めてなんだ。悪かったよ。今日は俺の都合に付き合わせてしまって。いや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 。あ、うん、そんな椿は。
椿のせいではない。そもそも狐面、貴様が一重に非協力的だからだろう。やはり貴様が犯人なのか。そうなのか。決めつけないでよ。え、違うよ、まだ疑ってるの。言いたいだけだろ。おかわりいるか。大人、いただこう。だが狐面が犯人でないとすれば、真犯人がいるはずだ。まだこの町に真犯人となれば、また被害者が出てもおかしくはない。神隠しな。早く園長先生のことを解明しないとね。だったらもっと協力的な姿勢を見せろ。どう考えても今のところ貴様が一番怪しい。まあなあ。食いながら喧嘩すんなよ、ったく。お、ひなちゃん。お兄ちゃん。ん？どうした、ひな。ひな、先に寝てもいい？なんだ、もう眠くなったのか。わかったよ。じゃあ俺ひな寝かせてくるから。ああ、ちゃんとやってるんだ、えらい。もっと食いたかったから勝手に恐れよ。うん、ありがとう。ゆえくん、あっきー、黒狐くん、おやすみなさい。うん、おやすみ、ひなちゃん。なんだろう、さっきの話あんまり聞きたくなかったのかな。そういうわけではないのかな。どうしたの、あきよし、そんなにカレー見つめて。先ほどいた親戚だというだとかいう男、昨日貴様を襲っていた男だろ。まあ一番怪しいよね。ああ、うん。やっぱ見てた？まさか椿の知り合いとはな。一体あの男に何をしたんだ？え？何もしてないけど。何もしてないのに襲われるわけないだろう。まあな。だけど本当にしてないんだもん。まあゆえくんはね。一体なんでなのか俺も知りたいよ。全く信じられないな。そんなこと言われてもな。だがあの男のことも気になる。謎の男か。あ、戻ってきた。なあ、そういえばだいぶいい時間だけど、アッキーは今日は門限平気なのか。あ、椿、家に連絡はしてあるが、このままでは二次門限もやばいな。二次門限なんてあるんだ。そろそろおいとまするか。ね、門で貸し付けたの早くない？門限に二次なんてあるのかよ。遅くまですまない、ごちそうになった。俺もごちそうさま、椿、おいしかったよ。別に。普通だろ、ただのカレーだ。ふふふ。いやいや、友達に作ってもらうカレーは格別ですよ、きっと。そういう機会はあんまりないけど、あんまりっていうかめったにないと思いますけどね。お、来ましたね、殺人鬼さん。だいぶ食べたね。美味しかった？あ、もう食った後な。事故なんかこれ。わからないわ。そっか、やっぱ適当に食べると美味しくないね。やっぱり三つ星が食べたいわ、私。みんなのごちそうだもんね。本当に誰が食べても美味しいのかな。うふふ。やっと見つけたぜ。お、あ、やばい、逃げろ逃げろ。やばいぞあいつ、絶対やばいやつ来るから。え、あー、たく時間ねえってのにめんどくせえ。逃げて二人とも。その姿、あれ、シン様、相変わらずバカつか食いやがって。ほんとムカつくな。何がごちそうだよ、バカが。怖い怖い怖い。なんで神様がここに？神様今いないんじゃ。いいえ、何か違うわ。神様じゃないみたい。とっとと終わらせようぜ。お、どうなった？秋吉、まさか手食わす？門限はあるが気になる。うっかり遠回りをしてしまった。これは確実に叱られるな。だがあの謎の男は一体何者だ？ん？お、出くわすのか、まさか清。おおおお、キャース、あ、お嬢。お嬢がやられた。俺たちはごちそうでも食い物でもねえんだよ。たく。ああね、やっぱ人間なんだね、坂野さんは。坂野さん、明石さん。一匹逃がしてまったな。お、さすが、めんどくせえ。ナイス逃げ。なんだ今のは。幼稚園児をこ、あ、そう見えるよな、旗から見れば。そうか、そうだったのか。あいつが幼稚園神隠し事件の真犯人。いや、まあその真犯人を今
倒したとこなんだけどね。ややこしいですね、これ。事情説明してあげないと。お、硬化してきましたね。はい、俺、やばいな。やられちゃうんじゃないの、この人も。あの子やられちゃった。はあ、はあ。あの子やっつけちゃったけど、あの人本当に神様だったのかな。でもかっこよかったな。まあそれはわかる。へへ。俺あの人食べたいかも。俺神様好きだから。あの人が神様でもそうでなくても美味しいのかも。へへ。やったー、やっと見つけたよ、俺の美味しそうな人。怖い怖い。でも生き延びたんか。どうなるんだろう、気になるな。お、帰ってきましたね。ふふ、今日は楽しかったね。楽しかったな。そうだな、やっぱりカレーは正義だよな。ジャスティスイズカレーか。けどよ、ゆえ。え、何？お前あの真の偽物野郎に気を取られすぎて食事の準備のこと忘れてないだろうな。え？なんで？ちゃんと二人と仲良くしてるじゃない。けど気になるのは坂野の野郎なんだろ、あの二人じゃなくて。お、BGM が。ほれ見ろ、お前いざって時にあれ連れてきたら主様に怒られるぞ。は、坂野さん、あんなどこのドイツだか分かんないようなやつ候補になんてできねえよ。好みの問題で言うなら案外そうでもないと思うけどな。あ、なんつった今。うん、別に。なんか怪しいぜ。だいたいあんなののどこがいいんだか。見た目は案外悪くないかもしれねえけどよ、あとは最悪じゃねえかって。見た目は案外悪くない。イケメンと関係あんの、食事に。それは差別ですよ、黒月くん。あ、教師に謝れ。あ、お久しぶりですね、佐藤さん。ああ、まさかお二人さんも。すいません佐藤様、なかなか偽しんちゃん見つけられなくって。真の体なら気配をたどりやすいかと思ったんですが、邪魔をしているものがあるかもしれませんね。え、邪魔？誰だろう。どちらにせよ影はもう動き出している。この様子では明日には完全に束縛が解けるでしょう。それやばいんじゃないですか。あっちゃー、それはまずいっすね。そしたらしんちゃんの作ってくれたこの影の町も完全に終わりじゃないですか。マジか。いっそ代わりに何か埋めますか、しんちゃんの代わりに。とりあえず埋める、埋めるんだ。そうだな、わしろ、ちょ、お前ちょっと埋まってこいよ。そんなジョークを。え、いや、そんな俺っちじゃしんちゃんの代わりは務まんないっしょ。やだな影ちゃん。冗談だ。でも他にいなかったらお前生まれひどいよ影さん。つか俺いなくなっていいの、影ちゃん。対応策については主と共に協議中です。お前たちは引き続き神様の身柄を探しなさい。あ、なんか神様、そのパワースポットに神様の体が埋まってたけど、それが奪われたってこと。そうなると代わりがいるとしたらねえって感じか。はい、了解しました。了解です。その男がゆえくんというより神様の魂を狙っているのであれば、必ず明日には接触するはず。時間がないのはその男も同じでしょうから。はあ、今日も徹夜か。悪事来たんちたち、もちっとおとなしくしてくれればいいのに。いいから行くぞ佐藤様。それじゃあ俺たち行きますんで、よろしく頼みましたよ。お、ドローンした。どちらにせよあと1日ですか。タイムリミットは近いな。お、家ですね。ひなちゃんじゃない、坂野さんか。帰ってきたの。お、対面じゃないこれ、ひなちゃんと。ん、なんだよ尻尾、ガキのくせに夜更かしか。あなたあいつやっつけたでしょ。お、真面目。なんであいつ。ああ、ひなちゃんのね。やっぱひなちゃんも察してはいたのか。ん、あいつらと同じ匂いをしてるのになんでやっつけてくれたの。おお、悪事記と同じ匂いがするのか。ああ、長いこと影と一緒に埋まってたからだろう。別にやつらと仲間なわけじゃねえ。いや、この体的には仲間なのかもしんねえけど、あの子はいつかひながやっつけるつもりだったのに。そうなんだ。まさかあなたがやっ
ってくれるなんて思んなかった。本当にな。なん、ひと言なんそんな。え？なんでお前みたいな尻尾がこの家の奴らにくっついてんだか知らないけどよ。あからさまに狙われてるのに放置してんじゃねえよ。まあ、ダメだし。うん。だってヒナはお兄ちゃんとお父さんを守るためにいるんだもん。来てくれないとできないんだもん。来てくれないとできない。防衛専門ってか。あ、なるほど。めんどくせえな。ガキが回りくどいまでしてんじゃねえよ。あ、それで、ヒナちゃんからは挑めなかったけど、あの子から来るのを待ってたけど、あの子はその力不足を感じてたから、倒せるようになるまでは蓄えてたってことか。本当にあの子がお兄ちゃんを狙ってきたらするつもりだったもん。だけど、ありがとう。かわいい。別に礼が欲しくてしたわけじゃねえよ。ただ、恩返しか。ただ？なんでもねえよ。借りを返したみたいな感じなんかな。え？なんでもないの？あなた、ただのいい人なの？ちげえよ。飯食わせてもらった分くらいは返そうかと思っただけだ。やっぱりぶっきらぼうっつうか、素直になれないというか。本当に？いいだろう、俺の理由なんて。なんだって。こっちだって疲れてんだよ。時間もねえってのによ。じゃあ寝ていいよ。ここ使っていいってお父さんも言ってたでしょ。あんま寝れねえんだよこの体じゃ。よくわかんないけど眠れないならひなが歌歌ってあげる。お、最高のご褒美じゃねえか。普通逆だけどね。お父さんが教えてくれたの。お母さんの歌なんでって。ああ、なるほど。あかねさんのね。歌を歌わないと眠れないなんて子供みたい。今のセリフは誰かのか。赤やかしややかしの。帰ってきたらまた歌ってあげるから。これでもあれだね、ヨシキさんだとしたらやっぱりアカネさんなんかな。さっきのセリフは帰ってきたんじゃねえよ。ススキの肌ですね。またここの夢だ。でも今日は誰かを待ってるんじゃないね。自分を殺しに来る子供のことを。誰なんだろうこれ。失った誰かを思ってここにいる。亡くしてからその子供のことを思って。ここで歌うこと、ずっとここを夢見てる夢。ねえシン、シンはどうしてあの人のことを大事に思うの。シンのことを殺しに来た人でしょう。大事な人の大事な人だったから。でも最初から気に入ってたって。そっか、ヨシキさん、アカシさん、アカネさん、ミコ様の4人が、まあなんかキーだよね、この話は。うん。よくわかんないけど、1個だけわかっちゃった。シン、この歌歌ってるこのこと好きなんだ。ってことはやっぱりアカネさんか？あ、あっさり認めるんだ。うーん、いや、人の頭の中でものすごいのろけてられても困るんだけど。でも、アカネさんも今、ユエクの体の中にいるんでしょ。大事な人の大事な人だったから。でも、それだけじゃないよね。シンがあの人のことを思うのは。今、BGM めっちゃいいっすね。俺もそう。なんであの人のこと気になるんだろう。BGM 終わっちゃったよ。俺のこと、とことん無視するのがムカつくからかな。なんで出てきたんだろうね、坂野さん。俺はあの人をどうすればいいんだろう。本当に真と変わって続きをすればそれで済む？違うよね。一体何がしたいんだろう、坂野さんは。俺はあの人をどうしたいんだろう。どうなっていくのかな。お、坂野さんですね。ちょっと今時間一旦確認してみますね。はい、ちょっと見てきたんですけど、もうちょっとやってみますかね、せっかくなんで。もうちょっと気になるんで話が。はい。ひなちゃんはもう寝た？あ、やいちさんか。ありがとう、寝かしつけてくれて。あ、ひなちゃんが寝ちゃったんだ、歌ってたのに。別に何もしてねえよ。ガキだからあっという間に寝ちまっただけだ。お前こそまだ起きてんのか。うん、ちょっと調べ物をしていてね。次に確保の資料を読んでいたんだ。もう、八一さんの渋いなんか、小山力也さんだっけ？もうあの人のイメージがすげえ強くなっちゃってるな。この土地にまつわる話を次は書こうと思ってるから。
ふーん、そうかよ。ひなちゃんってさ、僕の子じゃないんだよね。まあな。ん？いきなりこんな話して驚くと思うけど、あの子はある日この家の前に置き去りにされていてね、身元もわからなくてそれでうちで育ててるんだ。へえ。でも縁があってうちに来てくれたんだと思うから、うちの子供だという思いを込めてひなっていう名前を僕はつけた。なるほどね。ひなという名前は昔ここに住んでいた僕にとってはご先祖様にあたる女性の名前でね。あ、そうなんだ。へえ。やめろ。なんで？そしてそのお夫君？夫君にあたる？もう一人のここに住んでいた人物、椿家の最初の当主、その方の名前が椿明石というんだ。いや、やっぱりてか椿の人なんだ。なるほどね、明石くん。まあ多分茜さんと八一さんは、八一さんがもともと椿じゃなくてお姉、あ違う、多分だからやっぱ明石さんと茜さんって兄弟なんかな。で新様と、あてかまあ吉木さんと巫女様が兄弟なんじゃないかなって思ったんですけど、どうなんですかね。あなたは表の椿の木を懐かしいと言いましたね。いきなり態度変えるな。それは俺じゃない。え、帰ってきたんでしょ。だったらここはあなたの家でもあるなんてね。職業柄かそういうものを信じたいタイプなんだ僕は。小説家さんですもんね。気を悪くしたならすまない。 あくまで憶測。さて僕もそろそろ寝るかな。明日は明日からバイトだから。お先に失礼するよ明石くん。この家に住んでたって、ひなと一緒に住んでたあいつ帰ってきたのは、それは俺じゃねえんだよ。どういうこと？なんだ、どうなってんだ、渦巻いてるな、本当に。ああ、セーブポイント来ましたね。じゃあ今回このパートで切らせてもらえますかね。いやー、ともりさんお久しぶりです。会いたかったんですよ、本当。これ何日目の朝だろう。かなり続いてますよね。まあというわけでね、今回またこのパートで終わらす、あ、ここで終わらせて、このパートは終わらせていただきますね。じゃあ次回もよろしかったらまた見ててください。それじゃあ次の夜でお会いしましょう。さよなら。